各位晚安啊，好久不见，也差不多一个礼拜没更新了，因为我的麦克风在上个礼拜就突然坏掉，然后因为我才刚买不到一个月，所以我就把它拿去送修，因为还在保固期间呢，他就直接换了一个新的给我，所以今天是用全新的麦克风。那我们今天呢，就来继续过剧情吧。おじさん、すぐにアレスに行く？行こうか。ああ、出発しよう。じゃあ行こう。行こう。あ、居然不是用瞬移的方式。おじさんはミレニアムタワーに行ったことあるの？いや。俺もつい最近知ったんだ。まさかあの場所にあんなでかいビルが建ってた。这边有发光。哎，糟糕，他们的对话突然断了。你们会继续讲吗？哎，糟糕，对话真的断了。为了捡一个钥匙。おじさんはなんでお母さんを探してるの？話すと長くなるか。俺は弓を探しているんだ。それで妹の水木、つまりお前のお母さんなら何か知ってるんじゃないかと思ってな。そうなんだ。弓お姉ちゃんもどこ行っちゃったんだろう。失踪姐妹花。どうしてお母さんを探しに来たんだ。どうしてって自分のお母さんだよ。理由がなくちゃ探しちゃダメなの。いや、野暮なことを聞いた。すまん。讲得非常的有逻辑啊。警察先生。ちょっとちょっと。あなたたちどういうご関係？あ？え？问这个干嘛？どういうって。で何？あなたこの子のお父さんかなんか？没错，不是逃跑，逃跑也太可疑了吧？讲没错，又好像很难圆谎呢。不是，いや違う。お父さんじゃないのにこんな時間に女の子を追いかけてるの？没错，不是。ダメだよ嘘ついちゃ。こっちは見てたんだから。什么东西啊？交番まで来てくれる？啊？ダメだよおじさん。私ひまわりに連れ戻されちゃう。まあ、その辺も署でゆっくりね。啊。行くぞ。啊，糟糕，我选错了，逃走吧。嗯？何やってんの？今逃げようとしたね。哎，你怎么这么敏锐？なんで逃げようとするんだね？あ？え、这警察也太咄咄逼人了吧？はい、そこまで。あ？あ？おまわりさん。なんだい？これ以上、お父さんのこといじめないで。は？は？お父さん、見た目の割に気が小さいの。だからさっきから動転しちゃってて、父に代わってお詫びします。だからもういじめないでください。ああ、じゃあ本当にお父さん。え、这小女孩真的是很会说话。お父さん、あんたいい娘さん持ったね。あんたももうちょっとしっかりしなくちゃな。好的好的，我会振作一点。もういいですか？あ、いいよ。突然变亲切的好人呢。早在一开始就说谎就好了。君はお前に手紙を届けに来てくれたんだろう。お母さんからの手紙、毎月ひまわりに。最近、ユミに変わった様子はなかったか？穿灰色西装的，还在找。あ、そうだ。何があった？ユミお姉ちゃん、最近シャンプーを変えたかも。髪の毛すごくいい匂いがしてたんだよ。換洗发精的。そっか。这两个人在干嘛？我以为又要偷我的钱呢。
又怎么了？又怎么了？ここだよ、おじさん。这里有我跟真岛大哥的回忆啊。他穿着警察装的 cosplay 服。すごい立派なビル。この中に店を構えるなんて簡単にできることじゃない。わあ。きっとお母さん頑張ったんだよ。就像在101里面开餐厅一样啊。こんなに高い建物登ったことないよ。上からはどんな景色が見えるのかな。カムロ町どころか東京中が一望できるだろうな。すごいな、お母さん。お、可以从这边搭电梯。そういや、さっき警官に呼び止められた時、よくとっさにあんな嘘を思いついたな。私とおじさんが親子だってこと？知らない人から見たら別におかしくないでしょ？え、这音效好棒哦！大した名演技だったぜ。真的像在空荡荡的房子里面讲话。女優になれるかもしれないな。さすがにそれは無理だよ。しかし、俺もいつの間にか。そんな年になっちまってたのか。子分なるまだしも小学生の子供か。想像もつかねえな。いや、しや。子分の方が想像つかないよ。过不去啦。痛いよ。おじさんはお母さんに会ったら。ユミお姉ちゃんのことを聞きたいんだよ。我又把他的话给中断掉了。哎，哦，我以为他要被门夹到了。六十楼。ちょっといい？何してるんだ？おじさん、六十回押して。あ？あ。为什么？还有密码？驚いたな。暗証番号か。お母さんがね、手紙で教えてくれたの。お店の自慢の一つだって。还有这样的。哦，这电梯好快哦。不愧是大楼的电梯。六十层呢。哇，豪华！わあ、お城みたいに広いね。フロア丸ごと全部だなんて、大した店だ。バブルの頃でも見たことねえよ。バブル？その、なんだ、景気が良くて。日本中みんな金持ちだった頃だ。すごい。それじゃあおじさんもお金持ちだったの？そうだったかもしれねえな。对。今じゃ随便都可以买个二十万的戒指。お母さん、手紙でね、自分のお店が持てることすごく喜んでた。きっとここのテーブルとか食器とか全部お母さんが選んだんだと思う。そうだな。きっと高級品なんだろうが、派手すぎず落ち着いて過ごせるように気配りが行き届いている。暗光探の方、おじさんもここでゆっくりできるといいね。それはさすがに無理だな。金が足りねえよ。大丈夫だよ。だって由美お姉ちゃんのお友達なんでしょ。お母さんもきっとサービスしてくれるよ。それはそれで気が引けるだろうな。啊，讲完话，这个人就是美月啊，长得有美有点神似。太过于高雅的女人。哎，没了，我还想说，仔细看一下。お前なんで個人に？わかんないよ、そんなの。お前がひまわりにいたのも母親は知ってるんだろう。なら。どうしても迎えに来ることができないって。手紙で何回も訳聞いたんだけど、それしか。
ユミもそう言っていたのか。うん、ただ最後にお姉ちゃんが来た時、お母さんからってこれをくれたの。でもその時思った、私本当にもうお母さんと会えなくなるかもしれないって。え、谁啊？上来不是要按密码？老板都不在，为什么有人自己跑进店里来？桐生さんですか。元堂島組の。お初にお目にかかります。わし五代目近江連合本部の林万ね。噂はよう聞いてます。讲话都用敬语哦。林宏。大陆人吗？近江連合ってことは錦山に頼まれたのか。俺を狙ってるんだろう。いや。電話鳴ってます。どうぞ金銭と取っとくんなれや。キリュウだ。伊達だ。キリュウ、100億の星が分かったぞ。ユミだ。お前が追ってるユミが星だ。真的假的？現場に指輪が落ちてたらしい。指輪？ああ、10年前お前から預かったあの指輪だ。はあ。とにかく東城会は彼女とその共犯の女を追ってるそうだ。共犯？そうだ、明日セレナで話したい。大丈夫か？はあ。这事情变得有点复杂。お前らもユミとミズキを。いや、わしらが追っとんのはそこのお嬢さんですわ。え、なんでこいつを？それは言えまへんな。わしも海連合のもんですさかい。キリュウさん、おとなしゅうその子渡したってな。怎么可能把一个小女孩交给你们呢？ほな、ぶっちゃけ言いますわ。我ほどの男をこんなところで殺しとうないっすわ。あんた、ずいぶん気が早えな。はあ？俺はこんなところで殺されるほどやわじゃねえよ。おぉ。さすが、キルさんでんな。七個人で对方。おな、しゃあないな。おい、やれや、ぶち殺したれや。お、实际上来讲，这就可以趁我在跟某几个人打架的时候，把瑶给绑走啊！新招哎！哇，有痛有痛有痛，有痛有痛有痛！我抓错人了！啊！啊！我忘记被打，哎呀，一直被抓！啊！烦死了我！喂！把这些小混混干掉好了。哎，怎么那么厉害？啊！好不容易气满了，就又被踢掉。哇哇哇哇！哎呀，不行啊！我觉得是不是先换个这个？旁边都是椅子。先拿这个，哎呀哎呀哎呀！哎呀，不太好使啊！哎，哎呀哎呀哎呀！看到这边有饮料，哎，我要捡饮料。剩一个人了，好，剩你了。哎，等下我打不到他。哎，他太会闪了吧？怎么办？这怎么打？是
剩 BOSS 一个人。哎呦，按错了。哦，我刚慢了啦，好讨厌。不然应该就可以直接给他一个。我要死。七五零，赶快喝个东西，差点死掉。哦，我回来了。哎呀，在角落里就是不能闪了吧？哦，他也会拿椅子啊！天哪！天哪！敌人的霸体好可怕！抓！现在一直闪就一直抓。哇，飞太远了吧！瑶原来躲在那个墙后面，那边是厕所吗？这样也中。不行不行不行，我会死掉。再喝一瓶。怎么被打一下就晕了？等下，这个太强了啦！我又晕了。天哪，这我怎么打？我怎么打？拜没完了，所以忘记怎么打这样。他这样随便敲一下我就晕了。时候没有气，啊！我那个急都急不满啊！我会被他气死！我没有要拿椅子。玫瑰花打死你！哇，好难打，好难打。なんで、なんで私この人たちに追われるの？ねえ、なんで？わからない。今はまだな。因为你妈可能偷了人家钱。医院。算是井山。心臓移植。ええ。延命のための手術はもう限界です。妹さんを助けるにはもうそれしか。はあ。いくらかかるんです。10年前の事。いくらかかってもいい。それで優子が助かるならやってくれ、日吉先生。お金の件はわかりました。ただそのためには適合するドナーが現れるのを待たなければなりません。それに運よく見つかったとしても順番待ちがあります。
移植を受けられるまで一体何年待つことになるか。何年もって、それじゃ妹には間に合わねえ。何か手はねえのか、日吉先生、本当に手はねえのかよ。何とかしてくれよ、何でもするからさ。医生看起来好像快睡着了。本当に何でもする覚悟ですか。な、ん？ああ、ん？妹が助かるなら、そりゃ何だって。用你的心臓。臓器ブローカーの存在をご存知ですか。え？不是吧。ああ、聞いたことはあるけど、まさか。私からそういう仕事をしている人間に連絡を取ることはできます。ただその場合、手術費用とは別にまとまったお金が必要です。这样不行の。いくらだ。3000万。用意できますか。犹豫了。哦，組長さん。是那个不听话的部下。松重。哦，不是吧？何の真似だ。俺に金を稼がせてくれ。3000万どうしても必要なんだ。やり方はお前に任せる。だから頼む、力を貸してくれ松重。うん、邪恶的微笑。やり方は俺に任せる。あんた、そう言ったな。はじめからそうやって頭下げりゃよかったんだ。ねえ。ほんじゃ、これからは仲良くやりましょうや。黑化的開始。組長さん。不要这样子吧。是说景山他的头发违反那个地心引力。头这样低着，头发却不会垂下来。赛之何人？じゃあ、ユミの妹ってのがアレスの瑞希で、おそらくは100億の共犯。そして、ハルカはその娘だ。行方不明だったユミは、あの子にだけは会っていた。チャイチャイ。ごめんなさい、キリュウちゃん。ちょっとお願い。あ、丁寧にね。セレナです。あの、兄貴ですか。シンジか。やっぱり、連絡取りたくて方々を回ってたんです。そうか。今どんな状況だ。実は、今、カズマのおやっさん連れて逃げてます。は？あの後、病院で手当てしたんですが、意識はまだ。でも兄貴、あの状況から見て、おやっさんを撃ったのは東城会のもんです。おやっさんの居所が知れたら、また狙われるかもしれません。今どこだ？信頼できる筋に隠れ家頼んでるとこです。落ち着いたら、また連絡します。連絡先はセレナで。いや、携帯を持ってる。郭忠生在炫耀自己的手机一样，伊达刑警给他一个好手机呢。出かけるの？私も行く。不要吧。キリュウ、何か当てはあるのか？いや、まだ思い当たらない。足を使って情報を集めてみるさ。効率的じゃねえな。仕方ない。真没效率。例の情報屋のところに行くしかねえか。記者は？ひょっとして
伝説の情報屋の話。传说中的情报贩子。そうだ。知ってたか。サイの花屋。この町のことは何でも知ってるって噂の情報屋だ。だが、そいつがいるのは例の公園の中だ。西公園か。西公園。ああ。通称サイの河原。ホームレスが住み着いた公園だ。奴はそのサイの河原の中にいるらしい。だが気をつけろよ。あそこは警察も不介入の危険地帯だ。一度中に入ると出てこられないかもしれない。这样不好吧？警察都不想管的地方。だが行くしかないな。今の俺には時間がない。だってさ、はるかのことを頼めるか。ああ、ここも安全とは言えないからな。こっちで保護しよう。拜托你了，不要再让他跟着我来。你有办法进去跟他讲话吗？気をつけてね、キリュウちゃん。你想对我说的只有这些吗？有没有传过来？感觉就是真岛老大。哦，结音。